こんにちは、アミです。本日は、おすすめサブ紹介シリーズのバーテンダー10日バージョンやっていきたいと思います。お酒イベントで今もねガチャがありますけども、こちらのバーテンダー10日リーダーとしてかなり性能が高くてですね、まあ、基本的にはですね鬼滅のキャラのダキと合わせて使っていくんですが、はい、その際にね、サブにどういうキャラを入れたらいいかなっていうのをこの動画を見てね参考にしていただければなと思います。まずねリーダースキルをおさらいしていくんですが、操作時間12秒固定です。金闇の同時攻撃で受けるダメージを 78% 軽減、攻撃力が45倍、4コンボ加算、固定1ダメージですね。そして、まあ、合わせて使っていくであろう、ダキの方のね、リーダースキルもおさらいすると、金闇の同時攻撃でダメージ、受けるダメージを 78% 減少、攻撃力8倍、期間、闇の4こぎし1個につき、攻撃力が2倍、1コンボ加算ですね。まあ、なので、基本的に金闇になりまして、まあ、消すときは4こぎしっていう感じになります。まあ、そんなに、まあ、操作時間も固定ですし、パズルもそんなに難しくないということでかなり強いですね。はい、ということで早速ですねスキル別に分けたので覚醒無効消せない回復薬のサブから見ていきましょう。はい、ということでいつも通り図鑑ナンバーが黄色になっているキャラはかなりおすすめ、特におすすめというキャラで、下のね覚醒は、まあ、L 字だったり、耐性をね、表記しておりまして、薄いのが超覚醒ですね。はい、ということで、まず黄色いキャラから見ていきます。上の段イズナですね、こちら変身キャラで変身前、23ターンで2ターンヘイストあります。はい、そして変身後こちら超コンボが、3つですね。で浮遊があるので、まあ、ウェイをしっかりと組めば、カンストできまして3属性ですね。そしてスキル4ターンで3種全回復に1ターンの間無効貫通という形です。一応ねバーテンダー10日の方も無効貫通スキルはあるんですが、まあ、それプラスねイズナも無効貫通薬を補いつつ、3種全回復しかも4ターンで打てるということでかなり早めです。まあ、火力も出てお邪魔耐性もあってで、消せないダメージ無効できてっていう感じでね、結構、まあ、ウェイというところでね、噛み合いもいいですし、かなり強いと思います。はい、そして下の段の一番左、ミルですね。こちらはまあ一応黄色くなっていないキャラなのですが、耐性がですね、お邪魔毒完全耐性ありまして、超コンボ2つにたこ焼きも2つあります。まあ、冬も持っているので、まあ、そうですね、スキル打つとちょっと、デバフがかかってしまうので、まあ、そういう場合はねカンストしづらいんですが、まあ、エンハンスとか逆に他のねキャラでかければ、しっかり火力も割と出るかなといった形で、こちらも4ターンに1回消せないバインド覚醒無効を全回復してくれまして、全ドロ強もついてきます。はい、そして木のシェアトです。こちらはねかなりおすすめなんですが、ウェイプラス持っていることで噛み合いがいいですね。まあ、属性的にはちょっと副属性が火なので、まあ、なるべく、闇に変更してあげたいところではありますが、超コンボ2つ、浮遊持ちということで、まあ、ウェイを組めばしっかり火力も出ますと。そして毒完全耐性も持っていて、超覚醒で雲を選ぶこともできます。でスキル5ターンで3種全回復に加え、泥強と6号マススキルです。まあ、なのでね、5、4マスにされたとき、まあ、かなりやっぱり高難易度だとね、5、4マスされるところ割とあるので返してくれたり、まあ、さっき言ったようにドロップジャッカもね、返していける形になりますので、シェアとかなりおすすめです。はい、そしてアルラウネですね。これハーツのアルラウネ、夏フェスハーツのアルラウネなんですが、はい、変身前はこんな感じでですね、まあ、ヘイストとかはないのでちょっとね注意が必要なんですが、変身後こちら、回復ドロ強が4つ、チミスピ4つに、5ターンで3種全回復に全員の攻撃力が3倍ということで、まあ火力は出ないです。3属性ですが一応火力はあまり出ないんですが、まあ、チーム HP 漏れるのと回復力も、あるのと、そしてスキルのですね全員の攻撃力3倍、これがねかなり強いです。特に、まあ、レベル、今のね、クエストダンジョンレベル15とかもそうなんですが、まあ、リーダー側だけにデバフが飛んできたり、まあ、サブにもね、デバフが、かなり飛んできたりするダンジョンありますので、これね、結構大事ですね。この個別エンハンス、が打てるというのはかなりお得ですね。はい、続きまして、バレンタイン・メアリスです。こちらも割とおすすめサブ常連のキャラですが、こちらもね火力はねいまいち出ません。ただ L 字プラスを持っていてアシスト無効回復薬だったり、まあ、それが必要ないのであれば、回復L 持っているので、潜在でねスキブも盛ることができます。
そして回復も、回復力もあり、聴覚醒でね、さらに回復を持ったり、お邪魔の完全耐性をつけることもできまして、スキルが5ターンで3種全回復に、6解除水、闇、回復を3個ずつ生成。まあ、ちょっとね、水はパーティーには必要はないんですが、まあ、別に陣じゃないですしね。まあ、木は他のね、キャラの、変換とか使えばいいので、特に問題なく使っていけるかなと思います。はい、そしてセレスの超転生ですね。どこ行ったかな？超転生、はい、超転生セレス、こちらです。こちらも、キャラとしてはね、火力が出るキャラではありませんが、スキブ最大、6、7、8、9かな？スキブ最大、潜在含めて9になれて、回復泥鏡もありますと。そしてスキル 30% 分の HP を回復、一旦の間回復力が2倍、消せないバインドを隠せ無効全回復です。まあ、割とね、回復に特化したキャラなんですが、強いですね。まあ、自動回復もありながら、回復力エンハンもかけてくれるといった形です。続いて、マチですね。こちらも同じく火力が出るキャラではありませんが、L 字プラスを2つ持っていて、十字も持っておりますので、まあ、暗闇が降ってくるダンジョンとかではかなりいいですね。そして回復泥鏡プラスも2つあり、回復力もバッチリ。そしてスキル6ターンの間回復ロック落ちてくる、消せない覚醒無効全回復に敵の行動1ターン食らせるということで、まあ、マチの強みはね、やっぱりこの威嚇があるというところですね。威嚇がね、刺さるダンジョンではかなり活躍できますし、まあ、回復も落ちやすいのでね、回復欠損とかもしにくいかなといったところで、マチもおすすめです。ではですね、続いてダブル吸収無効を見ていきましょう。はい、まず木のディーナになります。こちらもね、ウェイプラスを3つ持っているということで、ウェイを組むダキとトーカにはかなり相性がいいんですが、冬も持っていまして、しっかり火力が出ますと。で、聴覚性でお邪魔の完全耐性を選ぶこともでき、スキルは4ターンに1回打てる、1ターンの間のダブル吸収無効回復力 0.5 倍。ここはね、デバフですが、火と木の攻撃力が2倍ですね。まあ、デバフ返していけて、まあ、回復力も一応ね 0.5 倍なんですが、まあ、返すという意味ではありがたいですね。ただ、一旦継続のダブル吸収なので、まあ、結構ね、連発してくるとかワンパンできないっていう敵の場合はね、一旦だと困ることがあるので、まあ、そこはちょっと行くダンジョンや、他のキャラとの相性によりますが、まあ、基本的にね、火力も出ますのでかなりおすすめです。はい、そしてその隣のイルミなんですが、イルミは聴覚性で、込みでスキル最大6になれます。スキルも4ターンに1回の、まあ、一旦継続ですが、ダブル吸収と釘ドロップが落ちやすくなる、ロック解除で火を闇に変化ということで、まあ、いらないね、色の変化もしてくれますよといったところです。はい、そしてロベリルですね。こちらはね、まあ属性的にはあんまり噛み合ってないですが、もともとね、火力の出るキャラじゃないのでね、全然おすすめできます。何よりですね、この熟成の新しいね、熟成っていう覚醒がね、強すぎてるんですよね。まあ、特に高難易度、階層が長いダンジョンにおいてはですね、この熟成がね、マジで強いのでおすすめできます。 HP もね、かなり増えますし。はい、でロベリールは L 字プラス2つ持ち、回復泥鏡プラスが3つですね。で、陰の加護熟成という形で。はい、続きまして牛太郎ですね。こちらもですね、鬼滅のキャラでかなりいい性能しております。ウェイプラスということで噛み合いがいいですし、もともとね、スキブ6っていうのもかなりいいですね。まあ、ただね、バインドや、封印持ってないので、そこはちょっと注意です。で、スキルはですね、毒にするっていうスキルがありながら、ダブル吸収無効と回復力 0.5 倍で、自身の攻撃力が2倍ということですね。まあ、さっきも言った通り、回復力はデバフですが、攻撃力は上げてくれて、ここはね、2ターン継続、しかも5ターンに1回打てる2ターン継続ということで、割と周りの早い方ですね。火力も出るし、ダブル吸収2ターン継続というところで、シンプルに優秀なキャラです。はい、続きましてロイドフォージャーですね。こちら黄昏ですが、まあ、ここはね、一応3色攻撃を持っているキャラなんですけど、まあ、火力枠というよりは L 字だったりね、十字持っていて、で、スキルがね、何よりめちゃくちゃ強いんですが、2ターン継続のダブル吸収に加え、闇属性の攻撃力が2倍、盤面を7、6マスですね。こちらのね、スキルがめちゃくちゃ強いですね。そして、すべて2ターン継続っていうのもかなり強いです。はい、まあ、変身前はね、こんな感じですので、まあ、ヘイストとかないので、そこは注意です。
はい、続いて玄野ですね。こちらも鬼滅のキャラですが、ウェイプラスたくさん持っているのでウェイを組んで火力を出していけます。そしてスキル6ターン内でランダムで気闇回復お邪魔ルーレット1個生成のダブルキッシュ無効一旦継続になります。まあダブルキッシュ無効もそうですが、まあ後でもね出てくるんですが、ルーレット役としてもかなり活躍してくれるかなといったところですね。ルーレットの色の噛み合いがいいので、まあお邪魔はあれですが、お邪魔は抜いてもね、回復も気も闇も生成してくれるのでかなりいいと思います。はい、そしてハロウィンパイモンですね。ハロウィンパイモンも、常連ですが、2ターンのダブル吸収無効をしながら一旦変質がありますので、まあね、ループじゃないんですよね、トーカーとダキの、リーダーってね、ループスキルではないので、こういう変質が一旦でもあるとかなり優秀だと思いますので、まあ、パイモン自体も火力が出ますし、2ターン継続で安心感もあるのでおすすめです。はい、そしたらドロップ生成ルーレット役も見ていきましょうか。まあ、さっきも言った通り、バーテンダートーカーとダキを使う場合は、まあ、スキルがですねループじゃないので欠損の心配があるので、まあ、ルーレット役だったりドロップ生成役を入れたいですね。そして一番おすすめなのがグレーシスです。こちらも今ねやっているお酒イベントのキャラになりますが、まあ、熟成をねまず持っているところが強いです。そして、超コンボ2つにウェイプラスということで、ここも相性がいいですね。そして2ターンで打てるロック解除キー闇回復5個ずつ先生に加え、一旦の間自身の攻撃力が2倍、自身のダメージ上限値が60億になるということで、単体で120億、しかも2ターンに1回ですね出してくれるということで、火力があって欠損もケアしてくれて、熟成を持っていて回復の度胸まで持っているという、まあ、トーカーに入れてくださいと言わんばかりの、キャラになっておりますので、まあ、持っている方はね、ほぼ確で入ってくるんじゃないでしょうか。はい、そしてキンバリーの原作版ですね。こちらもですね2ターンに1回 L 字型に木と闇を生成してくれるということで、まあ、欠損しないようにね、働いてくれます。そしてキンバリー、このキンバリーのいいところはですね、かなりたくさんのね覚醒じゃないや、耐性を持っているところです。もともと持っているのが、暗闇毒操作負荷耐性で L 字プラスも持っていて、超覚醒で雲も選ぶことができます。まあ、これをね一旦入れとけば割と、耐性のことを考えなくていいっていうのがねかなりいいところですね。はい、そして最後ですが、こちら試練進化のバステトになります。これもねかなり相性がいいんですが、超コンボ5つで火力出ますね。しかも3属性です。そしてスキル6ターン内だ攻撃が全体攻撃になる、6ターン内だ操作時間 1.5 倍、6ターン内だルーレット生成上限値が50億になる。まあ、全体攻撃はねそんなに欲しいスキルではないし、ドロップ操作時間に関しては固定なのでねあんまり意味はないんですが、このルーレットループと上限値50億ループだけでもかなり入れる価値があります。はい、全体のパーティー全体の火力枠として、そして欠損しないためのルーレット役として、かなり強いかなと思います。はい、ということで以上、今回はですねバーテンダーとかのおすすめサブを紹介してきました。無効貫通とかね投下がしてくれますし、あと軽減はねダキの方がやってくれるので、以上ですね。まあ大体こんな感じの中から選ぶ形になるかなと思います。ただね私がちょっと見落としているキャラももしかしたらいるかなと思うので、なんかおすすめの他にキャラがあったらぜひコメント欄で教えてください。バーテンダー投下を組む時の参考になれば幸いです。ということで本日は以上です。チャンネル登録高評価もぜひよろしくお願いします。それではさようなら。しげしげチャンネル。